横浜 DeNA ベイスターズ育成選手に本当に有望な選手が多いんですけれども、特に来年大ブレイクしそうな超有望な3選手を見ていきたいと思います。育成選手の中でのブレイク候補第3位がマルセリーノ投手です。アメリカのマイナーリーグでプレーをしていて22歳と、かなり若いピッチャーですね。もちろんメジャーリーグとかこう上のレベルでの登板経験っていうのはないピッチャーで、本当に素材を期待されてこう日本で育成していくと、そういった形で取ったピッチャーです。2022年から育成としてプレーをしている右のピッチャーで、今年3年目を迎えるシーズンになります。191センチ82キロと、やや細身な体型から3クォーターでボールを投げ込んでくる、どちらかというと荒々しいタイプのピッチャーです。昨年は神奈川の独立リーグに派遣されたという経験もありまして、 NPB の2軍レベルよりも大きくレベルが下がる、そんなリーグではあるんですけれども、このリーグでもちょっとマルセリーノ投手昨年は苦戦しました。一方2軍戦では昨年8試合投げて防御率が 2.16、そして奪三振率12を記録しています。やっぱり球が速いピッチャーで結構荒れ球という印象もありますので、バッターとしては狙い球を絞りにくいというところもありますし、ストレートでぐんぐん押していくという投球もできますので、奪三振率が高いと、ここは一つの大きな特徴になります。そして2024年は1軍キャンプでメンバーにも抜擢されたと、それぐらい育成のピッチャーなんですけれども期待されています。今年は2軍でここまで3試合の登板にとどまっているんですけれども、この3試合では自責点は0、そして3イニング投げて四球2つ、脱三振4つということで、今年も脱三振がイニング数を上回っています。ただ6月に2試合投げまして、7月2日に1回投球して、そこからまたずっと登板が空いているような感じで、登板間隔かなり空いていますし、もしかしたらどこか故障とか何かあるのかもしれません。ただ投げた試合の投球見ていきますと、最速156キロのボールなんかも投げていますし、150キロを超えるようなボールも連発しています。やっぱり外国人選手ならではのこう腕の長さであったり、あとはストレートの力強さであったり、こうしたところが見られるピッチャーです。全体的なレベルアップっていうのが必要で、少し時間はかかるかもしれないですけれども、素材としては抜群で大ブレイクを今後期待していきたい、そんなピッチャーになります。では続いてですね、今年はルーキーながらも大活躍を見せている育成選手、こちらについても見ていきたいと思います。育成選手の中でのブレイク候補第2位が庄司投手です。青森大学から育成ドラフト4位で指名を受けた左のピッチャーです。 DeNA は昨年育成5位まで指名しましたので、育成の中でも下から2番目と、順位としてはかなり低いところで指名ということになっています。大学時代も、とてつもなくこう成績を残したというような、ピッチャーではなく、4年の秋にこう目立つ活躍を見せてベストナインを獲得したというピッチャーですね。大学時代も制球面にはちょっと課題がある感じではありましたけれども、脱三振率が高く、そして148キロの直球のキレ、そしてスライダーのキレ、加えて一番評価されている変化球がチェンジアップです。スカウトの方からはドラフトの時にも浜口選手を彷彿させるというようなコメントがありまして、本当にブレーキが効いたチェンジアップ、これが一番の武器というピッチャーですね。 DeNA は結構こう左の先発ピッチャーの育成っていうのがうまいと、そういった印象がありますし、結構耐性しているピッチャーも多いですから、そういったところでこの庄司投手、浜口投手に重ねて、もしかしたら大化けするんじゃないかということでですね、育成4位で指名されています。今年のここまでの2軍での投球成績見ていきますと、12試合の登板で防御率が 2.92、 2勝5敗 61.2 イニングで四球20個、奪三振40個、被打率が2割4分1厘という成績になっています。育成で入ってきたルーキーのピッチャーなんですけれども、前半戦を終えた時点で最も2軍でイニング数を重ねたのがこの庄司投手でした。ここまで2軍で11回先発登板しているんですけれども、その中で2回だけ大崩れの試合がありました。ただ他の試合に関しましては無失点の試合も多いですし、全体的にこうロースコアでしっかりとまとめていくというような投球ができるピッチャーですね。フォアボールの数もまずまず出ていますし、そして被安打なんかも打たれていますので、ランナーはある程度貯めるという投球なんですけれども、それでもこうしっかりとランナーをそんなに多く介さずに失点も少なくまとめ上げると、そういったこう計算しやすいタイプの先発ピッチャーだと思います。現時点ではランナーを背負った時の投球に、ちょっと課題があったりだとか、あとは制球面に、ちょっとばらつきがあったりとか、
ストライクゾーンの中でももう一個こう厳しく攻めていくとか、まあ、そういった投球っていうのが求められるのかなという状況ですね。まあ、このあたりなんかも踏まえてもちょっと浜口投手と被る部分っていうのが、まあ、結構あるのかなという印象です。やっぱり先発ピッチャーはいいピッチャー何人いても本当にありがたいということですね。すべての面においてワンランクツーランクレベルアップをして2軍でより安定した投球っていうのを続けられれば、まあ、来年には支配下昇格とか、そして1軍での登板っていうところも期待できるんじゃないかなというふうに見ています。では続いてですね、2軍で無双しているえぐい育成選手、こちらについても見ていきましょう。育成選手の中でのブレイク候補第1位が渡辺投手です。結構異色の経歴がある選手で、高校時代は野球部を入団からわずか3ヶ月で退部してしまうと、まあ、そこから通信制の高校に通いながらクラブチームでプレーをしました。そしてそこから3つの国内の独立リーグ、加えて韓国の独立リーグでもプレーをしたと、本当に異色の経歴です。まあ、最終的には茨城のアストロプラネッツでプレーをして、ドラフトで指名されて、今年がプロ2年目のピッチャーですね。独立リーグでも防御率としては、まあ、最高で 3.3 ぐらいの数値でしたし、まあ、こう無双していたと、まあ、そういったピッチングではなかったんですけれども、2022年の育成4位で指名を受けています。庄司投手と同様、まあ、育成5位までこの2022年指名ありましたから、まあ、下から2番目で指名を受けたピッチャーです。まあ、昨年1年目も、まあ、2軍でまずまずいい投球していたんですけれども、今年はさらにですね、成績を上げています。ここまで30試合の登板で防御率が 1.8、 30イニング投げて四球が13個、奪三振29個、被打率がなんと1割8厘、WHIP1 イニングあたりに出したランナーが 0.77 ということですね。まあ、本当にランナーを出さないと、まあ、そんなピッチングが続いています。5月の中盤に2試合連続の2失点があって、まあ、ここでちょっと防御率上がってしまっているんですけれども、まあ、それ以外の試合っていうのは無失点の試合っていうのがもうほとんどですね。まあ、現在7月26日終了時点で12試合連続の無失点中で、そしてこの12試合ではヒット3本しか打たれていない、まさに無双状態と言っても過言ではないくらいバッターをしっかりと抑え込んでいます。右のリリーフのピッチャーで、まあ、ストレート最速150キロを超えるということなんですけれども、まあ、基本的には140キロ中盤から後半ぐらいという感じで、武器のフォークボールで三振も奪っていくと、まあ、そんな投球を見せています。まあ、ちょっと課題としてはたまにですけれども複数個四死球を出してしまうということがありまして、7月26日なんかも2個四死球出してしまって、やっぱりリリーフピッチャーとしては複数個四死球出てしまうっていうのは本当に致命的になりますので、まあ、こうした課題っていうのが1軍で絶対に出ないように2軍で修正していくというところは一つ課題として修正必要なんですけれども、まあ、現時点で本当に期待できるということで、来年の大ブレイク期待したいと思います。以上です。